そしてラストシングルの微笑み返しが出されるんです。この曲は過去のシングル曲のタイトルをたくさん歌詞に詰め込んだとても面白い曲で、何しろプレイバックパート2を作った阿木燿子さんが作詞で、作曲も年下の男の子と春一番を作った穂口雄介先生だから名曲にならないわけがないんだけど、この曲も語れば長くなるけどすごくいい曲なんです。そしてこの曲をレコーディングするとき本当に完璧で、一発で OK が出たそうです。歌なんて全然歌えないただのタレントだったキャンディーズが、ここまで成長した嬉しさと、ここまで成長したのにこれでおしまいなんだという悲しみに、スタッフ全員号泣したそうです。